どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、繁忙期にハワイの特典航空券を燃油サーチャージなしでね、発見する方法、こちらね解説やっていきたいなと思います。ということで今回はですね、 ANA でも JAL でもないマイルでですね、簡単にしかもね繁忙期に燃油サーチャージなしでね、ハワイの特典航空券のね取る方法をですね、皆さんにね解説していきたいななんていうふうに思いますので、残念ながらですねエコノミークラスにはなってしまうんですけども、ハワイの路線っていうのは本当にね競争率が高いですよね。私 ANA の最上級会員のダイヤモンドね持っておりますけども、ダイヤ持っている人でもですね、このハワイ路線っていうのは本当にね取れないっていうね路線になっておりますので、もしねこれからマイルを貯めてですね、ハワイの特典航空券を燃油サーチャージ、今高いですよね、これもかからないでマイルと諸費用だけですね発見する方法をねお教えしますので、気になる方はですねぜひね最後までご覧いただければなと思います。ということで早速ね内容に入っていきたいなと思うんですけども、今回のね動画のこの内容に関してはですね、マイル系のブロガーのキラキラさんという方にですね教えていただいた方法っていう風になりますんで、キラキラさんのねブログ非常にね読みやすいブログになっておりますので、もしねブログで読みたいっていう方はですね、概要欄にサイト載せておきますので、ぜひねチェックしていただければなと思います。まずねハワイに特典航空券、どっかのねマイルを使って行きたいってなるとですね、 ANA マイルで ANA 便、もしくはユナイテッド航空の便、またユナイテッド航空でユナイテッド航空の便、また JAL マイルで JAL の便、あとハワイアン航空の便、またアメリカン航空で JAL の便でね行く方法などなどがねあるわけなんですけども、まあここら辺ね、まあ検索していただければわかると思うんですけども、繁忙期に利用するっていうのは非常にハードルが高いんですよね。先ほども言いました通り、閑散期であればですね利用できる機会はねあると思いますけども、繁忙期はねめちゃくちゃハードルが高いんですよね。もうむしろね繁忙期はね開放してない航空会社もねあるって言った感じになるわけなんですけども、今回ね利用する航空会社はバージンアトランティック航空のマイレージサービスっていう風になります。皆さんねバージンアトランティック航空知っておりますでしょうか。まあ知らない方がね多い、まあ名前ぐらいはね聞いたことあるかななんていう風に思うんですけども、まあ私もね実際には乗ったことがありません。今ね日本に就航しておりませんので、イギリスのね大手の航空会社で2020年8月にですねアメリカに破産申請をしていてですね、現在ね経営再建の途中にあるね航空会社っていう風になるわけなんですけども、ハブ空港はロンドンのヒースロー空港、またねロンドンのカドビック空港がねハブ空港っていうねなっている航空会社なんですけども、またねバージンアトランティック航空はですね ANA とですね2008年に提携を組んでおりますので、現在もねその提携は組まれているっていう風になりますんで、 ANA の飛行機に乗ってバージンアトランティック航空のマイルを貯めるみたいなね、まあそういったこともね現時点ではできるっていった感じになります。でこちらね今までねこのバージンアトランティック航空っていうのはアライアンスにね加盟してなかったんですよね。まあこれも知ってる方多いかと思うんですけども、先日ね動画のコミュニティ欄でもね発信しましたけれども、2023年からですねバージンアトランティック航空っていうのはスカイチームにね加盟することを発表しております。日本まあ有名どころだとデルタ航空とかがですね加盟しているアライアンスになるわけなんですけども、2023年からですねこのバージンアトランティック航空は加盟するっていった形になります。まあそんなねバージンアトランティック航空なんですけども、バージンアトランティック航空のマイレージサービスがフライングクラブっていう名前になっておりまして、まあこれはねマイルっていう名前ではなくてバージンアトランティックポイントっていうね、まあマイルがその名前になっているんですけども、このねバージンアトランティック航空のマイル、バージンアトランティックポイントをね使って利用するっていった形になります。で利用するのはバージンアトランティック航空のマイレージサービスなんですけども、実際に乗る飛行機はデルタ航空のね飛行機っていった形になります。そうデルタ航空で羽田からハワイのね路線を利用するっていった形になります。で実際にね検索するのもですね後でね解説したいなというふうに思うんですけども、路線は羽田からホノルルで、利用する航空会社はデルタ航空、利用するマイレージサービスはバージンアトランティック航空っていった形になります。でね今回のねこの方法はですね残念ながらね試すことがまだできません。まあ実際に利用することはねまだできないんですよね。というのも
この羽田からホノルル路線っていうのは2023年の3月9日からですね、このデルタ航空が新規で就航するっていった形になるんですよね。ですので今現在発券することはね、3月9日以降ねできるんですけども、実際にこのバージンアトランティック航空のマイレージを使ってデルタ航空の飛行機に乗って羽田からホノルルまで行くっていうのはですね、現時点ではできないんですよね。3月9日以降ね、新規就航後であればですね、私も試してね、あれ利用するみたいなね、その様子をお見せするなんてこともねできたわけなんですけども、残念ながらですね、来年の3月9日まで利用することができないっていった形になります。で、この羽田からホノルルの路線ですね、ボーイング 767-300ER 型機っていう風になっておりまして、現在発表されている運航情報だと羽田のホノルル路線ですね、毎日運航がね、予定されておりまして、まあここにねちょっと出しておきますけども、羽田9時出発、夜9時出発でホノルル到着が同時翌日の朝到着、帰りがですねホノルル午後1時30分で、翌日の午後6時に、ね、羽田に着くという感じで、毎日ね運航されるっていう風になりますんで、かなりね特典航空券も取りやすいっていった形になります。またね、動画のねコミュニティ欄でですね、こちらも発信させていただいたんですけども、2022年の7月の29日からですね、羽田空港第3ターミナルにですね、以前ねティアットラウンジアネックスがあった場所が今ねデルタのスカイクラブラウンジにね、変わったんですよね。ですので、もしデルタをね利用する場合に上級会員とかね持っている方だと、この羽田空港のね新しいラウンジも利用することができるっていった形になってるんですよね。まあ冒頭にもね言いました通り、この特典航空券はですね、私が調べた感じだとエコノミークラスしかね取ることができなさそうなので、もしかしたらね日付変えれば、まあ上級のね座席も取れるかもしれないんですけども、私がポチポチした感じだと残念ながらですね、エコノミークラスしか発券することができないので、ビジネスとか発券してこのデルタスカイクラブっていうのね利用することができないんですけども、デルタのね、まあデルタ航空はスカイチームっていう風になりますんで、このスカイチームのね上級会員をね保有されている方は、この羽田空港のねデルタスカイクラブも利用することができるっていった形になるんですよね。で、私の動画をねずっと見られた方はですね、ITA エアウェイズのねステータスマッチされた方いらっしゃいませんかね。私もね、前回ねヒースローからローマまでね ITA エアウェイズ使わせていただきましたけども、こちらねステータスマッチをして、まあ残念ながらですねヒースロー空港の混雑に巻き込まれてしまいましたので、ほとんどね利用することはできなかったんですけども、スカイチームのね上級会員持ってる方ねいらっしゃるかななんていうふうに思いますし、まあそういう方はね使うことができるっていうふうになりますし、またねアメプラ持ってる方、ちょっとこれは年会費が高いんでね持ってる方少ないかもしれないんですけども、アメプラを保有している方はアメプラの、カードを保有と、デルタのチケットあればこのデルタスカイクラブね使うことができるっていう風になりますし、またね、デルタアメックスね発行していただくと、初年度に限りますけども、初年度はね無条件でゴールドメダリオンに、ね、なることができますので、こちらね利用することができるっていった形になります。ですので、まあ、エコノミークラスにしかね発券することはできないんですけども、ちょっとね一工夫すればですね、このデルタの新しいねラウンジも利用することができるっていう風になりますので、こちらもね合わせてね覚えておいていただければなと思います。今年の、ね、7月29日に、ね、オープンしたばっかりのラウンジっていう風になりますので、非常に綺麗でね、あのいいラウンジっていうね情報はいただいておりますので、私もね今後ね利用していきたいなというふうに思っております。それでは次にですね、実際にねバージンアトランティック航空のホームページでですね検索ねしていきたいなと思います。で、バージンアトランティック航空のアカウントについてはですね、そんなに難しくないので、まあご自身でねやっていただきたいなと思うんですけども、私はですねスマートフォンでやったらねあんまりうまくできなくて、その後 PC サイトやったらね普通にアカウント作ることができましたので、もしねこれから利用する方はですね、スマホで作るのではなくて PC でねやられた方がスムーズにね、作れると思います。で、公式サイトはですねこんな感じになっておりまして、バージンアトランティック航空のホームページですね。で、行き先をですね、今羽田から、ホノルルでね入れておりますね。で、その隣ですね往復にしておりまして、で、期間ですね、来年の8月の12日から19日、おそらくここら辺がねお盆の時期になるかななんていうふうに思いますので、この日程でね入れさせていただきました。で、人数はですね今回大人2名子供2名の4人家族のね設定で入れさせていただきまして、下の方にですねマネーポイントポイントプラスマネーっていうのがあると思いますので、今回ねポイント
ント、まあ、マイルだけですね、検索する方にしていただいて、おりまして、で、エコノミークラスでね、検索しております。で、これでね、検索していただくとですね、こういった形にね、出ます。これやばくないですか？これすごいですよね。はい。左と上をね、合わせて、日付ね、決めていく感じになるんですけども、これね、来年の8月の9日から22日ぐらいがね、まあ、こちら表示されているわけなんですけども、本当に取り放題です。もう全日程で空いております。すごいですよね。これ羽田ホノルル路線ですよ。すごいですよね。これね、キラキラさん、多分キラキラさんが最初にブログに出したんだと思うんですけども、これ見た時はね、本当に衝撃でした。やはりね、羽田からのハワイ路線っていうのは、どの航空会社のね、マイルを使ったとしても本当に競争率が高いんですよね。しかもお盆なんてね、絶対取れないって言っていいほどこの競争率が高い、まあ優勝で行く人もね、もちろん多いですので、かなり厳しいんですよね、マイルで発券しようとすると。ですので、このね、空席の感じはね、本当に一気にね、広がっていくんじゃないかなと思うぐらいね、これはね、本当にすごいですね。やはりね、バージンアトランティック航空のマイルっていうのは、貯めづらいっていうのもありますし、日本で持ってる方ね、ほとんどいらっしゃらないっていう風になりますんで、まあ、せっかくね、私の動画ね、ずっと見られてる方は、リクマイラーやられてる方ね、多いかななんていう風に思いますので、これはね、かなりいい方法ではないのかなという風に思います。私もね、ちょっと今後ね、利用できる機会があればですね、この路線もね、ぜひ利用して皆さんにね、レビュー動画出させていただきたいななんていう風に思うんですけども、来年の3月までね、ちょっと YouTuber がやれるかどうかね、ちょっと今現地で分かってないので、まあできればですね、皆さんにね、お見せしたいななんていう風に思うんですけども、今ね、検索するとこんな感じになっておりまして、8月のね、お盆のど真ん中ももちろん空いておりますし、こちらね、今回大人2名、子供2名でね、検索させていただきましたけども、9名まで。空席出てきましたので、まあ、行こうと思えばですね、かなりね、大人数で取ることもできるっていった形になりますんで、めちゃくちゃいいですね。はい。で、気になるね、燃油サーチャージなんですけども、もちろんね、冒頭から言っている通り、このバージンアトランティック航空でデルタ発券する場合はですね、燃油サーチャージはね、かからないっていう風になりますんで、こちらね、次の画面なんですけども、今回ね、4名で発券させていただいておりますんで、1人4万5000マイルで、1人7320円の諸費用がかかるっていう風になりますんで、4人で行く場合は18万マイルプラス26,320円といった形になります。ですので、一人とかね、ご夫婦とかで行かれると、9万マイルで1万5000ぐらいで済みますよね。はい。どうでしょうか。かなりいいですよね。冒頭から言っている通りですね、エコノミークラスにはね、なってしまいますけども、必要マイル数もね、そこまで多くないですし、往復で4万5000ですからね、一人。そんなに悪くないですよね。ANA より多分5000多いとか、そんなもんじゃないですかね。で、またね、諸費用も、燃油サーチャージかかってきませんので、1万円ぐらいでね、利用することができますので、ぜひね、バージンアトランティック航空のマイルね、貯めてみていただければなと思います。注意点としては、やはりね、外資系のマイレージサービスっていう風になりますんで、これがね、すごい広まってですね、解約になるっていうことは、もちろんね、ゼロではありませんので、このリスクはですね、まあ誰でもね、どのマイルを使っててもあることなんですけども、この点はね、ご了承ください。それでは次にですね、まあ今回ね、バージンアトランティック航空のマイルね、VS ポイントね、貯めて、利用していただくっていう話をさせていただいておりますけども、じゃあこの VS ポイントってどうやって貯めるかっていう話なんですけども、毎度ね、登場してくるマリオットアメックスクレジットカードですね。マリオットポイントっていうのは、バージンアトランティック航空のマイルにですね、ANA とか JAL とかね、同様の交換率、6万ポイントで一気に交換していただくと、2万5000マイルにね、交換することができますので、マリオットポイントからね、交換するっていう方法はあります。もう一つですね、アメックスのリワードポイントありますよね。アメックスのリワードポイントからも、バージンアトランティック航空のマイルにね、交換することができます。こちらね、できるんですけども、交換率は2対1っていう風になりますんで、アメックスのリワードポイントが1万ポイントあったら、5000マイルにね、交換っていう風になりますんで、ちょっとね、交換率は良くないですかね。まあ、アメックスのリワードポイントっていうのは、基本的にね、ANA マイルはね、
4万ポイントまで1対1円ね、交換できるんで、年間4万ポイントまではね、交換するのはね、ANA マイルがおすすめなんですけども、それ以上ね、溜まった場合は、こっちにね、交換していただくっていうのはね、いいのかなと思います。で、3つ目ですね、バイポイントですね。バージョンアトランティック航空のマイルは、バイマイルがね、することができますんで、お金を払って買うっていうのもですね、まあ、一つの手ではあるんですけども、まあ、昨今の状況ね、円安が非常に進んでおりますので、現時点ではおすすめすることができないっていう感じですかね。で、次は ANA の国際線利用時にバージョンアトランティック航空のマイル加算していただくっていう感じですね。まあこれもね、有効な活用法っていう風になりますんで、今ね、コロナがだいぶ落ち着いてきて、ANA ね、優勝で乗られたりとか、もしくはね、お仕事とかでね、ANA 乗られる方であればですね、バージョンアトランティック航空のね、マイル紐付けていただければ、バージョンアトランティック航空の方で貯めることができるっていう風になりますんで、これもね、一つの手だなっていう風に思います。まあ以上ね、バージョンアトランティック航空のマイルのポイントの貯め方なんですけども、やはりね、一番簡単なのはやはりマリオットボンボイポイントでね、交換していただくのがね、いいのかななんていうふうに思います。今ね、アメックスのプロパーの新規入会キャンペーンも、そんなに大型のね、ポイントを配ってるキャンペーンもね、ありませんので、マリオットポイントね、今、マリオとアメックスのね、キャンペーンやっておりますけども、これも最大88,500ポイントがね、取れるキャンペーンなんですよね。まあ、これはいいキャンペーンだななんていうふうにね、いつもより多いんでね、いいとは思うんですけども、まあ、このままマイルに交換しても、34,500 マイルにしかね、なりませんので、まあ、もしね、これから発行される方はこのキャンペーンに乗りつつ、まあ、マイルを貯めていくっていうね感じになりますかね。まあいずれにしてもですね、やはり貯めやすいっていう意味ではマリオとアメックスでね、日々決済して貯めていただくのがねおすすめっていった形になります。ということで今回ですね、バージンアトランティック航空のマイルを使って羽田からホノルル、これをデルタ航空で利用する。で、この路線だと片道45,000マイル。またね、燃油サーチャージもかからず、諸費用7,800円ぐらいでね、行けるっていう風になりますんで、ぜひね、バージンアトランティック航空のマイルね、貯めてみていただくのもね、いいのではないのかなと思います。で、最後にですね、このバージンアトランティック航空のマイル、VS ポイントの基本情報なんですけども、まずね、予約発券は手数料なしでオンラインで発券することができます。またね、マイルの有効期限なんですけども、こちらね、マイルの有効期限ありませんので、ちょこちょこ貯めてってですね、なくなるみたいなことはありませんので、この点は安心してください。で、注意していただきたいのは、変更キャンセルがですね、ちょっと前まではですね、コロナ対応で無料とかやってたみたいなんですけども、現在は変更キャンセルに関しては30ポンドから50ポンドのですね、キャンセル料金がかかるそうなので、この点をね、ご注意いただければなと思います。ということで今回の動画はね、こんな感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやってますんでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。